会場の皆さん、ライブ配信をご覧の皆さん、こんにちは。ジェネレーションズです。ショートショートフィルムフェスティバル&アジア2020開幕おめでとうございます。おめでとうございます。今回ナビゲーターとして初めて世界各国のショートフィルムをたくさん見させていただきました。短い時間の作品なのに感動したり共感したり、いろいろな価値観や視点、メッセージが一つ一つの作品から現れているように感じられました。そんな作品の数々に出会える映画祭やショートフィルムの魅力をナビゲーターとしてより多くの方々に紹介していけたらと思っています。そして映画祭のテーマソングとして起用していただいている僕たちの楽曲 You&I は、変わりゆく世界の中でも離れていても心は一つ一つになろうというメッセージが込められた作品です。新型コロナウイルスの感染拡大という大変な状況下ではありますが、映画祭を通じて世界各国のショートフィルムを日本だけでなく世界中の皆さんに届けることができて、思いを共有できたりつながることができたら、僕たちも嬉しいです。新しい形の映画祭を応援するテーマソングとして You&I もぜひたくさん聴いていただけると嬉しいなと思います。そして本日から開幕するショートショートフィルムフェスティバルアジア2020もぜひお楽しみください。白浜アランさん、アランさんいらっしゃいます。あ、マスクしてくれてる。どうも、アランさん、どうもこんにちは。こんにちは。フェスティバルナビゲーターを務めていただくとともに、本年の映画祭のテーマソングとして、はい、Generation from Exile Tribe の楽曲、はい、You and I、 こちらを起用させていただいているわけですけど、今年の、ね、はい、映画祭はまさに変化を力に変えていこうという思いを込めてのニューボーダレスをテーマに設定しました。まさに You and I でも近い思いのメッセージ込められてるんじゃないかと思うんですけど、アランさんマスクありがとうございます。はい、お取りいただいて、ありがとうございます。おしゃれすぎたんでちょっとつけて登場させていただきました。ありがとうございます。いや、撮ったら別の人だったらどうしようと思って目だけ似てたりして本人だ改めてこの、はい、そうですね、はい、You&I の楽曲のこのメッセージといいますか、楽曲の思いと映画祭のメッセージつながってると思うんですが、はい、そうですね、You&I には、僕たちも離れていても心は一つっていうテーマを込めまして、やっぱりこういう時期だからこそあなたにとっての You、 家族だったり友達だったり恋人だったりするかもしれないんですけど、なんか改めてこういう時期だからこそ思い出していただきたいなっていう思いを込めて、この離れていても心は一つというテーマを使ってもらいました。はい、今回ショートフィルムいろいろ見てもらいましたけれども、はい、どのように感じました？はい、いや今回すごいですね、本当に豪華すぎて、僕も自宅で見てたんですけど、もう時間経つのが早すぎて、サクサク見れるんで、いつ見るのやめようかなって迷うぐらいでしたね。短いからどんどん見れちゃうんだよね、いっぱいね。そうなんですよね。でもショートフィルム本当に楽しんでいただけたようです。うん、さあそれでは、フェスティバルナビゲーターでもありますので、はい、白浜アランさんには最初の発表をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、最後まで目の離せないショートショートフィルムフェスティバル&アジア2020オープニングセレモニーを皆さんにお楽しみいただきたいと思います。オープニングセレモニーのトップバッターを飾るのは昨年に引き続きこちらの部門です。どうぞ。もう一度ね、白浜アランさんをお呼びしましょうか。アランさん、アランさん、はい、はい、どうも。最初のアワードの発表コールを務めていただきありがとうございました。ありがとうございます。めちゃくちゃ緊張しました。本当完璧、もう本当可愛い、ずっと見てられる。もう何言ってもいい、何言ってもいいです。お母さんみたいな気持ちになってる。そうそうそう、もうそのぐらいの年齢かと思いますけど、渋谷ダイバーシティアワードは2016年に設立し、はい、それから毎年オープニングセレモニーのトップを務めてもらいますけれども、はい、アランさんは最近なかなかね、やっぱり、はい、外出もできないと思うんですけど、渋谷とかってよく出かけたりとかしますか？そうですね、やっぱコロナ禍になる前はよく出かけてましたし、うん、僕たち の曲が出る時とかもその見に行ったりとかもしてましたし、行ったら必ずですね、友達に会う場所ですね、渋谷っていうところは。なるほどね。そんな渋谷ダイバーシティアワードが決定しました、うん、白浜アランさんにはこの後も、うん、お付き合いいただきます。はい、ありがとうございます。またお声掛けさせていただきますね。はい、見てます。はい、
さあそれでは続いての発表を務めています。アランさん再度ご登場ください。はい、はいはい、はい、今年の2月に、はい、松山市で行われた授賞式にも出席されたんですよね。はい、はい、そうです。アンバサダーを務めてみていかがですか？そうですね、改めて僕も作品をたくさん読ませていただいたんですけど、経験未経験問わずに誰しもに可能性があるものだなと思いましたし、僕自身も審査委員長の田丸さんに書き方を教えてもらったりして、まあ、活字がね、今活字離れっていう言葉もありますけれども、なんか本当になんか短いからこそ読みやすいですし、入り口も広いと思うので、少しでも頭に物語があるならぜひ書いてチャレンジしていただきたいなって、授賞式に出てみて感じました。素晴らしいね、ふるさと、まさに松山にね、つながっているものですね。昨年度はですね、5000作品以上。さあここまで怒涛のようにプロジェクトを発表してまいりましたけれども、はい、ここで皆さんにショートフィルムをご覧いただきたいと思います。はい、アランさんご紹介お願いしていいですか？はい、はい、もちろんです。皆さんにこれからご覧いただく作品は AT 監督のソシオパスです。本作品はショートフィルムらしく5分30秒と短い尺の中に起承転結が詰まっており、インパクトもある作品となっています。ごゆっくりとお楽しみください。どうぞ。参加できますね。 はい、そして白浜アランさんにもここまで一緒に、ね、参加いただいてありがとうございます。アランさんいらっしゃいますか？まだアランさん、もうね、長いこと、ね、白浜アランさん、いやいましたね。はい、本当にもうね、アランさん宛てのね、いろんなコメントが来てて、はい、もうまだですか、いつ出ますか、まだですか、かわいいです、まだですか、アランさんどこですかみたいな感じでずっと映しとけばよかったかなと思いました、今コメント見てどうでしたか今日？いや本当にたくさんの企画だったりプロジェクトがあって、なんか僕自身も今後がすごく楽しみになりましたし、何よりやっぱこういうコロナ禍とはいえ、やっぱりこうやってショートフィルム、まあ、そしてエンターテインメントはやっぱ止めちゃダメだなと思いましたし、なんか僕もやっぱりこうやって俳優だったり音楽をやらせてもらってる以上、何か皆さんに楽しみっていうものを提供できるように頑張らなきゃなと、今後これを見ててすごく感じました。ぜひいろんなプロジェクトを一緒に作っていきましょうね。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。フェスティバルナビゲーターとして今日はご参加いただきましたが、9月27日のアワードセレモニーにもアランさんご登場いただく予定かな、ね、はい、楽しみにしたいと思いますね。そうですね、はい、はいはい、白浜さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さあそれでは最後にどうでと思うんですけども、コロナ対策の中進めています。はい、みんなねリモートで見てくれたりとか、そう後ろにも、後ろの方に監督の皆さん今映ってますので、わありがとうございます。いやもう本当改めてすっごいヒゲだな、もうそこばっかりに目がいってしまいました。日本だけでなく世界中の方々が今ご覧いただき、はい、この映画祭にこのように参加をいただいています。はい、いろんな形で考えれば工夫をすれば世界とつながっていけるはずです。はい、国際短編映画祭ショートショートフィルムフェスティバル&アジア2020、いよいよ今日からスタートとなります。どうぞよろしくお願いします。